はい、パーツの説明をいたします。梱包が4つあります。 A、B、C、D、A の梱包に入ってます、1番と2番というパーツです。でこちらが B という梱包に入ってます、3番、4番というパーツです。 C という梱包に入ってます、こちらが5、で6というパーツです。最後に D という梱包に入ってます。7というパーツです。梱包 A に入ってますパーツ1番と2番を並べます。パーツ1番、上手前。パーツ3番、上とパーツ2番、上手前、このように並べてください。こう結構アップになると見える、うん、丸と三角の記号をパーツ1の丸と三角に合わせてください。隙間がないようにしっかりここまで入れてください。で付属のビスで接合します。 1,2,3,4,5,6 この6本から止めてください。まず真ん中、上が上になるように押してください。次に2番のパーツの四角、×の印をこちらにある四角、×に合わせてはめてください。先ほどと同じように隙間が手前になる方に切り紙を持ってきて、4番と書かれている方を上に置いてください。合わせてください。この穴です。これも最後まで締めずに、ちょっと手前で止めて、ここに穴があります。この穴と、ビスを合わせてください。全体のバランスを確認します。前後のちりが良ければこの状態でビスを奥まで締め込んでください。止めるとこがあります。これはもう はい、これが組み立て2の手順になります。
梱包からばらすときに、指を挟まないように注意してください。こういうところ、こういうところで指を挟むと痛いです。立てた状態で全部扉を開き切ってください。指を挟まないように注意して、こういう L の状態にしてください。梱包の開けた状態ではこういう三角になってます。ここの隙間に指を挟まないように注意をして、開いてください。開いてください。ここです。L の形にしてください。これを倒すと扉が動いて指が挟むことがあるので注意してください。これを挟まないように注意しながら、返してもらって、この番号が上になるように立ててください。これが梱包 C の中に入っています。この木線をこの穴に合わせます。こちらの穴です。こうして入れます。最後まで締め込んでください。まず板の外します。これをこうですね、ここを同じようにこの金具に取り付けます。使うときはここのバックルを外していただいて、つけた